2本で足りないんじゃない？フリック440、フリック1本作ってで、これが410だから800、850。もう一本？それはこれね、150で足りる。150足らんの、僕の飲み差しでよければ。150あんの、あれ。え、飲み差しな、400ぐらいある。うーん、じゃあそれでいいんじゃないか。あ、そうか、分からんけど、容量的には。別に僕変な気持ちになってないから、煮沸するからいっちゃう。足らんだね。まあ、これぐらいあればいいや。足らんだら水出そうぜ、その水。変化ダイジャーの人はたまにこういうのやってるんでか。うん、キャンプ。なんかほら、東京で高速の運転手しとる人をさ、うん、いや滑らかなギアチェンジで惚れ惚れしますわって書いてくれとったけどさ、どこがよみたいな。乗ってみないと実際わかんないよね。そうや、その棒を動かしてるだけだと。うん、いや多分あなたのシフトさばきもこんな感じですよみたいなね。食べる、何ですか、ガムですか。あー、させていただきますか。あーんあーんは、いや、まあ、あんでもいいんけど。ガムいる、これは大丈夫。でもあれだよ、バッグ来た時は、ええ、何系、ジェットター君の方回し系、ハルさんに回し系。あんまりさ、俺の人も免許ないから、そういうことどうするのどうかなと思うけどさ。ねえ、ひどがってるわ。一応ほら、なんかすごい人の方ばっか乗っとるからかもしれんけどさ。ねえ、こいつらの出演者はレベル高いな。そうそうそう、レベル高い人ばっか乗っとるからさ、なんかなーっていうところはあったような気がする。でもまあ、あんまりもあれでもまあいいかなとは思うけど。いや、性格やじゃない。いや、まあまあさ、性格とあとどんだけやっとっても上達せん人はせんしね。あ、でもうちのはまああれでもまあまあまああれでもっていうかさ、うん、こうセレガのサイドミラーってこんな近いところに乗ってんな。相当久々に乗ったらなんかめっちゃなんか近く感じるわ。あれ以上ひどくならんとけばいいかなみたいな感じはあるけどさ、運転は。うん、改めまして、本日のエクスプレスホイッチャーご乗車いただきまして、誠にありがとうございます。そう考えたらさ、うん、あんまりお名前出すのもどうかなとは思うけど、あの方は案内だけは丁寧にちゃう。ランプの宿1キロ左。もう空中展望台とかもね、一回行ってみたいなとは思う。一回買ったっけ、バックスで買ったっけ。なんなんの、どうせあのまたほら、あこも確かね、なんか金払わんととか、なんかなんかいろんなことあったはずやから。なぁ、おったくるね。なんか結構ね、商売ってあるとこやったからあんま好きじゃないの。うーん、ここからも行けるよ、また行けるねんけど。行けばこんなもん。駐車場があって、多分駐車場がどっから先は入場料取られるみたいな、なんかあると思う。あんない、確か泊まった人とか、なんかなんかあったと。あんなの行けんわ。違ったかな、なんかで見てそんなんやったから、いやランプの宿。あのおばちゃんはすごく接客が丁寧。この道ちゃんと邪魔なく繋がっとわ。え、ランプの宿。なランプの宿じゃなくてこの道よ。繋がってる、繋がってる。こんな、いや、もう曲がってった方が近かったかもしれんよとか言われるかもしれん。いや、真ん中みたいな。そうなお前な。でもここを走りりゃさ、あれじゃ中島からこっち抜けれっちゃねえで、ここ走れるのが7ね。中島からこっち抜けよ。この辺の道やったねか。この辺の道やね。いや、ここ走れるのが7あっこも。でもこんな感じの一部だねえだかった。やったかね。本当の一部だけ。途中バス停もあったしさ。あ、だから本当に絶対無理な道じゃないやろね。はい、国鉄のバスは入ってもやる。高速とかは来とらんかもしれんけどさ。路線車は入ってないからさ、大体。まあ、北鉄の路線車行けりゃ行けるんやろうな。大体無茶なとこではないやろね、すごく。うん、働くのが一番近いよね、多分。中島から入っていこうが、うん、帰る中島まで来て、
中島ってことは一回味噌まんじゅう買ってからんだろ。竹内の味噌まんじゅう買わんでいい皆さん。味噌まんじゅうのところはまた戻ってくる。俺は名前もダメだね。竹内味噌まんじゅう本店本店行かれるのか。たださらに狭くなったね。間口だけ。間口だけかな。でも速度制限30人で落ちとったからな。何だっけあれ、たくさんスーパー林道かなんか行った時に行かんだんやけど、その料金所手前までしか行かんだんやけど、あこも途中までひどいねんかね、料金所手前までさ。で、あこバス来るとこやねんかね、うん、バンバンバス来てさ、あっちからさ、うん、こっちも狭いがね、あっちも狭くてさ、さらに強小の看板あって、どうしようどうしようみたいになったことはあった。えバス抜けれら抜けれるわいね。4番入れたけど、3で行かんだよ。車さえこんなだからあんたちょっと下がってくれって言うもんだよ。いや貸し切り行けるね、多分これ行けるわ。申し訳ない、あんたちょっと下がってくれって言う。あんまりなきゃ多分だって行くんやから、あんたもう大丈夫やから。すごい貸し切りのいいドライバーになるこれ。いや本気でやればなれるんやろうけど、無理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 。そうやから、やっぱり何でも人間チャレンジだよね。じゃあ焚きつけんといて、うん、みんなさ無理と思ってるけどもさ、焚きつけんといて。チャレンジしたら無理やと思ったのかな。バス停あるな、バスと勝ち合ったらどうすって言うねえ、お母さんも無理やって思った。どっちかというとさ、路線バスに下がれちゃなかなか言えんからさ、大事大事だよ。ランプの宿に観光バス通るでしょ。ランプの宿、あの子の観光バスで行くとこじゃないやろ。だって宿、あ部屋自体も少ないやろ。いや、お前、あ、こっちがびっくりした。こっちがなんかと思ったやろ。路線バス来たらそんなもん、そってさ、まだ緑ナンバーの車ならいいよ、うん、白やからさ、白やからあっちもいいって思うよ、うん、来んなよバカ野郎って。緑で県外ナンバーなら、あ県外の方やから譲ってあげようかなとかさ、なんかさそういうことも考えると思うけどさ、路線バスの人が、うん、来んなよおめえみたいな感じやじゃん。白やったらって思われるじゃん。緑で県外ナンバーならほら、あご苦労様ですみたいなさ、同業者としてなんかそれが漫画かもしれんけど、観光バスの運転手で大事なのはやっぱり20キロ30キロの速度で走ることを恐れないということ。後ろに何来ようとそれぐらいの速度で危険地帯を抜けていくというのが大事なこと。今のテクニックプラス今の言葉でも決定じゃない。まあでももうやめてったけど、昔教えてもらっとった大ベテランとか言うたちはやっぱ自分がでかいもん乗っとるということでやっぱ慌てんことってそれだけ言われる。俺が偉いんやという意識は違うけど、とにかくでっかいが乗っとるんやから周りに迷惑かけてるか仕方ないぐらいの心構えでおらんと事故するって言われました。まあたまにね、でっかいが乗っててもなんかほらボート運転しとったらさ、うん、いつも次に使ってる軽音の感覚になってしまう人ね。それでほら入られんアンダーパス入ってみたりとかさ、そういう人おんねんか。そんな忘れたらなんじゃね、大きいが乗っとるよってこと、そういうことや。ハイダーでアンダーパスタララーとかガリガリガリ言ってねえよなってさ、タラップのやつ押す何って5キロほどれるの。日本三大パワースポット聖域の岬。でも今ならランプのやつコロナの影響で取れるわね。取れるか、見附島18キロずっとこんな道だったらだいぶ時間かかるね。18キロこれやったらひどいわ。どっからかな、多分次の道の駅なんかあるわね。住んだら広ならんけ。いや、なかったかな、広もならんけど、こんなに狭くもないと。こんなんだってさ、4番と3番行ったり来たりで見ちゃってさ、なんかこのカーブミラーも怖いしさ、あの出方さ、地形どうなんかね、なんか海見えっかないですか、微妙やったね。地形じゃそれやね、ここでラーメン食べる、さっきここ入ってラーメン作ったりしたけど、うん、微妙やったね。まあでもこの辺腰掛けて、この辺腰バッターできたじゃん。あ、よかったよかった、ここでよかった。あとちょっと遅かったら、でもあっちもなんか、あっちもなんか落とした。譲ってくれやん、落としたぞ。サーセンね、サーセンねで加速してきたんだよ。だどうなんかねって疑いに分かってないやろね。気の毒なね、すみませんね、ごめんなさいね。
あっちも思うとちゃう、ありがとう。そりゃね、あっちでお互い来んなよ、来んなよ、こんなもんみたいな。お互いに勝ち合ったら嫌ね。